はい、多聞丸の、カンコレ、多聞丸です。本日は、最新のね、任務が実装されましたので、その攻略をしていこうということで、鎮守府近海海域の紹介を実施せよ。こちらの方の配信をしていきたいと思います。皆さん、だいぶね、暖かく、いや、もはや暑い日がね、続いているかと思います。日中も熱中症とかね、気をつけたいですけども、こんばんは。夜も水分のね、補給は忘れずに、体の方もね、いでやさん、こんばんは。大切にしていきましょう。かぬやさん、いでやさん、こんばんはです。今日もよろしくお願いいたします。今日の、配信の内容ですね。鎮守府近海海域の紹介を実施せよはもちろん攻略はします。その際にですね、今日は、練習巡洋艦、蚊取り型の2番艦の、鹿島ですね。こちらのこの、戦歴をちょっと紹介をしながら、攻略の方をしていきたいと思いますので、よろしくお願いします。そして今日の出撃メンバーなんですけども、URL 貼ってあります。本日は第22駆逐隊のメンバーで構成された編成で出撃をします。なので、参考になればと思います。それでは早速ね、攻略の方に入っていきましょう。こちらの、最初の1の2の攻略になるので、5隻編成ですね。そしてね、前回のイベントで、結局出番がなくて、ね、劉邦、ここで出撃させようかなというふうに思って今日は選んでやります。あとは、以前にもありましたけども、ちゃんと任務のね、チェックしてないかどうかの確認ですね。はい。こちらちゃんとチェック入ってますので大丈夫ですね。では、最初の出撃していきたいと思います。一応今回ね、水無月を機関にしてますのも、今回新規のグラフィックになって非常に爽やかで可愛らしいという感じだったので、ちょっと押してみようかなと思って選びました。皆さんの鎮守府ではどなたが機関になっているでしょうか。いろんなね、カンムス、前々から実装されてる子も可愛い子もいますので、この機会にね、また見てみるのもいいのかなと思います。無月型駆逐艦水無月出まーす。一応今回の攻略は、1海域につき2回勝利する必要がありますので、2回ずつね、出撃をしていきます。かのやさん、前回イベハ、そもそも空母の出番があんまりなかったですね。そうなんですよね。みんないい？ 1号線や5号線も、どこで切ったらいいかすごい迷って、E4 の連合艦隊でようやく昇格、あとはサガトガなどがね、活躍する場面はありましたけど、なかなか攻略する
ころではね、むしろ戦艦部隊が大活躍と。そして、二水戦のね、みんなが活躍するっていう、そんなイベントでしたから、追放を輸送任務で使って、じゃあその後で来たら、劉邦を使おうかなと思ってたんですけど、ちょっと出番がなかったですね。私の艦載機が活躍したの？やったー！これが空母の劉邦の力なんです。初雪です。よろしく。はい。それでは、攻略をしながらですけども、雑談ということで、今日は鹿島のね、紹介を、還暦についてね、紹介していこうかと思うんですけど、最初に、一番最初にね、これネタバレでもなんでもないんですけど、対戦を生き残った、唯一の練習巡洋艦ということで、比較的戦いのね、渦の中にいたんですけど、あまりそういうね、危険なことがなかったということですね。そうですね。私もサラトガと五光線24でね、使って、大変助かりました。特にサラトガの特攻がね、すごい強かったのが印象深かったですね。カトリ型練習巡洋艦2番艦の鹿島、世界的に、稀有な近代的なね、練習巡洋艦カトリ型の2番艦として誕生しました。最初で最後の遠洋航海をね、打ち切られて、その後はね、多くの戦場に任務として、そして機関としてね、赴いている、そういう生涯をちょっと巡っていこうかなと思います。むつきです。張り切って参りましょう。はい、むつき、よろしくね。司令官、艦隊に戻ったよ。みんなの無事が何よりだよね。いただくね。練習巡洋艦というのは、戦闘艦ではないのは皆さんも知っての通りなんですけども、海軍士官の養成の総仕上げとなる遠洋航海を行うための練習艦として創設された艦種になります。練習帆船というとちょっとあれかな、旧型の、明治以降であれば装甲巡洋艦とかをね、主要で使っていたんですけども、日本海軍はここをね、専用の練習巡洋艦をね、作っちゃったんですよね。ここがちょっと、世界に誇るべきところの一つかなというふうに思います。最初に鹿島は練習艦隊にね、編成されて、約2ヶ月間ね、練習というかね、訓練をして、昭和15年度の遠洋航海に出発するということだったんですけども、すでにこの時には欧州でね、戦いが始まっていたので、米国とか欧州方面への遠洋航海は不可能ということだったものですから、行き先は近場のね、中国および東南アジア方面に行くことになりました。当初の予定通り、最初の1ヶ月はね、江田島や舞鶴、大港を経て、朝鮮半島、さらには満州、中国の余順、大連、上海とね、主要の都市を回っていったんですよね。艦隊機関、駆逐艦、水無月。
そして10月1日から11月21日までの後期、ここで東南アジアのマニラ、バンコク、バダビア、ダバオ、そして太平洋のパラオからトラック諸島、を航行するはずだったんですけども、間違えて別の海域行っちゃいましたねすいません、第二海域に行ってしまいました。発見しちゃった。仕方ない。行くよ。みんないい？ UFO 攻撃隊。そして練習艦隊を予定して出港はしたんですけども、8月になりまして大港に滞在中に海軍大臣より航海の中止の指示をされたそうです。ですがしばらくは続けて上海までは訪問、そして9月に遠洋航海の前期日程だけは正式に中止されることになり、練習艦隊はその後ね解散。これがね帝国海軍最後の遠洋航海となったわけですね。その後は連合艦隊に編入、慶順、天竜、タッサとともに第4艦隊の第18戦隊を編成。鹿島はその第4艦隊及び第18戦隊の旗艦となるんですね。これは鹿島が心臓艦であり、士官室のね居住区などに余裕がある設計だったためということらしいです。その後は南洋方面に行動することになります。司令官、艦隊戻ったよ。いただくねこの季節は苦手だね。艦隊機関、駆逐艦、はい、今度はちゃんと1の2を攻略ですね。はい、そしてついに日米開戦を迎えて艦隊機関として行動を開始します。昭和16年2月頃から11月中旬から下旬にかけて第4艦隊はトラックに集結して、そこから第4艦隊の司令長官である井上重義中将が座上。12月1日、鹿島は第18艦隊の戦隊の所属を離れ、第4艦隊の単独機関となります。対米開戦時は第4艦隊の第6戦隊や第23駆逐隊などを指揮下に入れて太平洋戦争に突入をしていきます。あとここからはね、皆さんも知っての通り、中部太平洋のね攻略任務、これが第4艦隊の任務だったので、直接の戦闘には参加していないんですけども、鹿島に、登場している陸戦隊がねこの攻略に参加しています。そして、昭和17年の2月、いよいよ、ラバウルの東方に出撃をしました。この時に米空母のねレキシントンの米機動艦隊の攻撃のためだったんですけども、この時はね、運よく快適しなかったので、特に何も起きなかったと。ですがそれから3ヶ月後、ポートモレスビー攻略作戦がね開始されて、この戦いにラバルの、鹿島から作戦の指揮をした、井上中将、7日から8日の珊瑚海海戦でね、
世界初の、空母対空母の戦いがね、行われます。そして、7月になり、ミッドウェー海戦がね、終わった後に艦隊を大編成と。ここからが、攻勢ではなくて、守りに入っていく、そんな戦いになってきます。敵の潜水艦でも水上艦でも右砲雷撃用意。戦闘の方はね、うまく攻略できたようです。よかった。はい。この頃からは、ニューギニアやソロモン方面のね、作戦を担当するんですけども、次第にアメリカのね、反攻作戦が開始されて、私の艦載機が活躍したの？いよいよ鹿島も戦場に出ることになります。劉邦の力なんです。ですが、この時、まだまだね、余力があったので、一旦整備のために、本土の方に帰って修理の方をね、しております。そして9月になり、トラックに戻ってきて、ソロモン、ガダルカナルへの本格的な米軍の上陸が開始されて、最前線の戦闘には参加しませんでしたけども、その他の当初のね、攻略の方に海軍陸戦隊の輸送任務、こういったところに注力していきます。艦隊に戻ったよ。みんなの無事が何よりだ。いただくね。さて、攻略の方ですけども、先ほどの1の2は5隻編成で出ましたけども、ここからは6隻編成になります。型駆逐艦水無月出まーす。水星は水星で悪くないんだけど、整備大変なのよ。整備編成の方は随砲を加えた6隻編成で臨んでいきます。それでは1の3に出撃していきましょう。ちょっと損傷はあるけど、まずこの戦闘はいけるでしょう。いきます。はい、艦隊機関駆逐艦水無月抜病だよ。みんな続いてね。そして、時は流れて昭和18年の4月に呉に帰島、入居修理が行われまして、訓練後横須賀に開港。この時に、空母の運用や中用などともに出港して再びトラックに戻ります。その後はトラックを拠点にして活動を続け、11月以降にはね、また内地に戻りますけども、ここからまたね、ギルバート諸島に米軍が北上を開始。鹿島もその戦闘に参加することはなかったんですけども、また別の任務に就くことになります。そしていよいよね、昭和18年の12月、この時からいよいよ海上輸送がね、通商破壊作戦で、船舶がダメージを受けていたためにですね、先日のイベントでもありましたけども、第31戦隊のように対潜水掃討艦隊をね、編成しなくてはならなくなったこともありまして、鹿島はこの時、戦闘力を魚雷発射管を下ろし、対戦能力、そして対空能力を高める機銃の搭載、そういった、装備の換装を行います。はじめまして。ですから、もし鹿島にね、介入が来るとすれば、その時は魚雷はおそらくなくなって、対空、そして対戦の強化をされるんじゃないのかなというふうに、私個人的には思ったりもしました。はい。そしてその後の19年の、7月に沖縄、
10月には台湾への輸送任務に当たります。この時の7月とかね10月っていうのはもうね、皆さんも知っての通り、大海戦がね行われちゃってたので、連合艦隊の艦艇が次々ね消耗をしていきます。そんな中で、鹿島の、役目としては対戦掃討部隊の旗艦として活躍していくことになります。昭和20年の1月1日、船団護衛のための第1護衛艦隊第102戦隊を編成して、鹿島はその旗艦として編入されます。そしてこの時、モタ36戦隊のね護衛に当たることになります。この任務は無事にね、あられよろしくね。よろしく。そしてそこから2月からはね、また対戦掃討の指揮を取るんですけど、もう制海権がね日本近海まで押し寄せていたために、日本海や東シナ海の潜水艦狩りをしてたんですけども、5月になってからはもう朝鮮半島沿岸の活動範囲をねどんどん狭められていきます。そして7月、舞鶴に部隊をね移動していきますけども、ここから北日本海の対戦掃討作戦に向かって七尾湾をね航行中に終戦を迎えて、練習艦として生まれながら、もうほとんどね戦いに身を通していたという、そういう、艦歴になります。それからは、福音輸送船としてね、合計でなんと12回の福音輸送に従事、多数の福音兵の故郷へね連れ帰ることに成功します。行き先にはかつて第4艦隊の旗艦があった直轄地とかもね回ったりもしたので、何か来るものがあったんじゃないのかなというふうに思います。こうしてね最後も辛く悲しい嬉しいこともある航海を済ませた後、残念ながら、鹿島は解体されることになりました。こちらの方もね、日本の造船所で、解体の方を開始されて、つつがなくその生涯を閉じたということになります。私の艦載機が活躍したの？やったー！これが空母の劉邦の力なんです。やりました。ちょっと話に夢中になっちゃってね、こちらの攻略の方はよく見てなかったんですけど、ちゃんと、攻略できてますね。司令官、艦隊に戻ったよ。みんなの無事が何よりだよね。加世田組さん、こんばんは。加世田組さん、こんばんはです。多聞丸のカンコレ多聞丸です。案内にも書いてますが、イベント終わっちゃいましたけど、任務の方をね攻略まだまだしなくちゃいけないのがありますので、定期的に配信していこうかなと。あとはね、もし皆さんから加世田組さん、酒井です。もしご意見とかご要望ありましたら、コメントいただけるとお答えできる範囲内でしていきたいと思いますので、よろしくお願いします。もしかしたら読み方の方が酒井、そうか、コミビューで読んじゃってたんですね。読んでちゃ
ってるので、じゃあちょっと読み方変更しますね。ちょっとお待ちください。酒井さんではなくて、笠井。これを取って、こうして、読み方は、酒井さんでよろしいでしょうか。ツイッターで絡んでるライスシャワー愛車です。ツイッターの方で絡んでいらっしゃるライスシャワーの愛好者ということですね。ライスシャワー可愛いですよね。私もウマ娘はやってたりもします。でも配信するにはちょっとまだまだというか、あまり実力が伴ってないので多分配信はしないかなと思いますけどね。酒井でいいです。酒井です。酒井でよろしいんですね。はい。酒井として、これで、一応置き換えてみましたので、よろしければもう一度コメントいただければありがたいです。よいしょ。いけない。補給してない。いただくね。そっち？違った。はい。なんでもないよ。一応ですね、今ので、鹿島の、戦歴はね、あと4ヶ月以内に山城を99レベにしなければ。酒井さん、あと4ヶ月以内に山城を99レベルにしなければ、何が起きる？4ヶ月後。4ヶ月後ということは、もしかしてやべえぞレイテだっていうことになるので、それにかけているのかなというふうに思ったりするんですが、それで合ってるでしょうか？艦隊機関、駆逐艦、水無月、抜病だよ。みんな、続いてね。コンチャス。鹿屋さん、戦果の上昇がすごいことになってますね。鹿屋サバ500くらいで戦果4032とか。スクさん、こんちはです。いつも、山城の誕生日に結婚するんじゃ。なるほど。いつもね、エンドで使わせておりますので、今日も使わせてもらいます。よろしくお願いします。鹿屋サバのね、戦果が大変なことになっているということですね。4032。高いですね。普段ですとね、3500台とかそのくらいがだいたいラインかと思うんですけど、これは今回のね、新しい任務が追加された影響なのかなということですから、しょうがないね。あとは、なるほど。山城の結婚するために99にするということですね。ありがとうなす。いえいえ、こちらこそ、スクさん、ありがとうございます。今年山城の生まれた、山城の生まれた曜日と同じく水曜日なのじゃ。そういうことですか。それだったら、頑張ってください。ちなみに今の、連動はどのくらいになっているんでしょうか。
99になるには、鹿野屋さん、イヤリー戦火任務のせいですね。綾波型のそうですね。イヤリン任務の新しいのが追加されたんで、ちょっとボーダーは上がってますけどもね。だいたい98から99に上げるのが大変ね。酒井さん、95です。あ、95になってるんですね。それだと、毎日演習の期間で回せば99までは、足りるかな。ちょっとギリギリな感じはしますね。敵さん発見しちゃった。もし仕方ない。可能であればね、みんないい？エキストラオペレーション、気持ちいい。その海域の期間に出撃できるのであれば、出してあげた方がいいかもしれないですね。それだったら多分99までは十分間に合うと思います。だいたい自分でやってる感じだと、ちょっと気の長い話をすれば、1年ぐらい練習の期間にね、入れておくと、だいたい連動的には99になるような感じなので、最後の98から100に上がるのがちょっと時間かかっちゃうんで、随宝の航空隊が活躍したの？やったー！軽空母だって頑張れば活躍できるのよ。あとおすすめというか、もし可能であれば演習部隊にね、演習巡洋艦を入れてあげると経験値が10% なのかな、上乗せされますので、それも活用してあげれば少しは足しになるのではないかと思います。発見しちゃった。仕方ない。行くよ。みんないい？鹿野屋さん、節分任務に戦火が乗っかった時以来の激しさですね。怖いので、ランカー狙い派当分パスします。1月の終わってからね、節分始まっちゃいましたからね。あの時も、全部攻略するとちゃんとね戦火乗っかっちゃっててっていうこともあって、戦火砲も全部入れてなんとかね。演習巡洋艦がまだいないんですね。もし大型建造をね開放されてるのであれば、最低時でもね回して入れるとたまに出ますので、香取がね建造される可能性がありますし、運が良ければマリューが出る時もあります。私もねあまり日常のものはね、ヤマトが先に出ちゃったんだ。酒井さん、ヤマトが先に来た。いいですね。それはそれでいいことですね。大型戦艦のはね、何隻いても困りませんよ。通常の艦隊にも入れられますし、支援艦隊にも入れることはできますし、使う幅はね、非常に広くなってくれると思うんで、これが私が今、練習で使っている艦隊編成です。酒井さん、マユルハスで肉装、山城の運を上げてます。運はね、いくつあっても足りませんっていうかね。鹿野屋さん、練り順が結果りしてる場合、演習経験値が1、2倍です。香取派通常建造でも出ますが、稀ですからね。そうですね。ちょっと確率的には低いんですけども、私は1日に1回大型建造をしています。
最低値で回して、その時香取が出ることもたまにあります。それで丸湯を貯めていました。前回のイベントではね、もう全然全戦力を投入して丸湯をね15隻保有してたんですけど、第二水雷戦隊のみんなに全部振り分けをして、強化をしていました。ですからもう丸湯はすっからかんになっております。今日もやったんですけどね、ダメでしたということもありましてね、香取の連動を見てもらえればわかるんですけど、はい、148とね、とてつもなく、うちの中では高い方になっております。そして、今日紹介をしている香取ではない、鹿島ですけども、これはね、前々から見てるリスナーさんでしたら多分お察しすると思うんですけど、うちの艦隊では鹿島がね一番粘度が高いんですね。これは演習で使っていたからに他ならずここまで上がってくるとね、対戦がすでに94とかありますんで、実際の戦闘でも十分戦うことができる。さすがにね、主力としては使えないですけどね。6の5のドロップ、もうたまにね、報告されますけど、確率かなり低いんで、ちょっとあまり、そっちの方は、本当に出たらね、ラッキー程度に思っていただければいいんじゃないかなというふうに思います。というふうに話しながらやってたんですけど、進行状況はちょっとどうなのかな。80% ですね。それでは、あとは1の4と1の4の攻略をすれば OK ということなんですけど、ちょっと長月がね、連動がちょっとあれだから一回長月に連動、期間に変更します。はい。ちょっとここで疲労抜きのために一旦出撃の方はやめるというかね、停止しますけど、鹿島の話は実はまだもう一つねあります。こちらもね知っている方は知っていらっしゃると思うんですけど、海上自衛隊に、この名前はね引き継がれています。太平洋戦争の開戦時、日本海軍は2隻の練習巡洋艦香取と鹿島を竣工させます。もちろんこれらの練習巡洋艦はね、幹部候補生の遠洋練習航海にために建造されたんですけども、こういった船を作ったというのは世界でも稀なんですよね。そして現在も同様に海上自衛隊では練習艦をね整備して、最初の艦は昭和44年1969年に竣工。この時の名前が香取になっています。そしてこの香取がねずっとね練習巡洋艦としてその任務を全うして、いよいよもうこれ以上はダメというかね、老朽化してしまったので、じゃあまた作ろうと。そしてその2番艦がね建造されます。この建造された船の名前は、鹿島です。平成7年1995年に就役。これに伴い香取は平成10年に除籍退役をします。そしてこの鹿島はね現在でも長年にわたり多数の実習幹部を乗せて
遠洋練習航海をね、しているわけですね。以前はね、行くことができなかったアメリカ、欧州、世界各国へ、今この時も走っているというかね、任務を全うしている、そんな鹿島、皆さんぜひね、応援してあげてください。ちょっと何を言ってるのかあれなんですけどもね、多分なかなか演習以外だと出番がなかったりもするし、演習の方でね出すことも、遠征ですね、遠征で出すこともできるんですけども、多分それをやってる人は稀だと思われるので、できれば、演習部隊のね一翼にでもしていただければなというふうに思ってなんだ今日は紹介させていただきました。よし、それでは 1-4 出撃していきましょう。みんな準備はいいな。そうですね、あとは運営さんのツイッターで、告知がありましたけども、大規模改修艦の、実装をね今用意をしているということ、そして今晩にねまたランカー報酬、それを、実装するということなんですけど、もしかしたらもう早い人ですとね、そのランカー報酬いただいて受領している方も中にいらっしゃるのかなとも思っちゃいますけど、私の番組では、私ランカーではないので、そちらの紹介の方はまた別の方々にお任せしますので、一応話だけということでさせていただきます。よーし、やっぱり劉邦介にはね強いですね。さすが後半になるカンムスは強くなるということでね、先日青葉型従順巡洋艦の話をねさせていただいたんですけどもね、青葉がね多分強くなる、多分強くなると思うんで、みんな使ってあげましょうね。今でも結構ね2号砲とか電弾とかねシナジー乗っけてやるとかなり火力が出ますんで、それはそれでいい使い方だと思います。金谷さん、運営ついでヘルダイバー、艦上攻撃費ヘルダイバー、戦闘機もね、米軍の戦闘機もね実装されてるから、多分そろそろ来るかもと思っててました。結構早いうちに来ますね。やっぱり今回の実装される、大規模改修艦は、ガンビアベイの可能性がやっぱり高いのかな。日本の航空母艦の場合ですとね、合成風力で艦載機を発進させていたというのもね、ちょっとカタパルトの実装が、技術的にちょっとできなかったところがあるのでね、運洋、中洋とかね、まだ実装されてない軽空母とかは、多分、太陽や新陽みたいにね、カタパルト要求されかねないですね。そうしないとヘルダイバーとかね、
大きいカンムスはね、実装できないと思いますからね。まあ私的には多分、ガンビアベイなんじゃないかなと思っています。まあ、その、理由としては、ドーントレスのね、更新された機体がランカー報酬で配られていますので、多分階層で持ってくることはないと思うんですけども、多分任務でね攻略すればもらえるか、あるいはその素材がもらえるのかなっていうふうに思います。そうですか。今回の装備は新階装艦とは関係ないということをもう言われてるんですね。わかりました。とりあえずこれは、あくまでね、その中のね、一環として、準備だけはしておいた方がいいかなっていうふうなとこですね。はい。ね、ここでマヤさんが登場ということで、はい。作戦完了だ。これで1の4が攻略、1回目できたので、あと1回かな。あと1回攻略できれば OK ですね。助かる。重要な話か？よし。それでは、出撃の方に移っていきたいと思います。みんな、準備はいいな。そうですね。あとは、今、回収任務がね、実装された中に、3連装酸素魚雷、これをね、取得しないといけない任務があるんですけども、私持ってる魚雷全部ね回収に使っちゃって、もう一つも残ってないんですよね。ですからその任務を攻略するためには開発では取ることができないので、持ってくるねカンムスからちょっと配慮するしかないんですけど、誰から取るかというと、初春型、初春、根の日、若葉、そして、初霜、この4名からいずれかのレベルをね、20まで上げることで3連装酸素魚雷持ってくることができますからね。という噂が出てたんで、それを否定したかったのかも。イントレピットの階層ですね。それだと、現状イントレピットを取得するのは非常に困難というか、今現在では取得できないですからね。確か前回イベントでもイントレピットをドロップするところなかったんじゃなかったかな。私の記憶違いであれば確か、イントレピットは今回ドロップするところがなかったように思います。なのでね、そこで買いに来ちゃうとまた荒れそうな気がするけど、その代わり大型建造にしましたって言っても大変なことになっちゃうしな。インピだったらどっかで掘らせそう。掘らせるところも
どうかな。まあ第2第3回忌あたりだったらねまだやりようはあるんですけど、もし第5第6にいられちゃうときついですね。潜水艦でも水上艦でも今度は負けないよ。よーし。私の艦載機が活躍したの？スクさん、多分期間限定で掘らせそう。あ、そうですね。まあやっぱり実装されるからにはどこかしらの救済がないとね、まあもう艦隊をコレクションするっていうのがこのゲームの趣旨なので、どこかで、まあ、そういった救済がないとね、モチベーションの問題も非常に提督のねやる気がないとね、艦隊の運営に支障をきたしますので、運営さんぜひね、ちょっと難しくても掘らせてほしい。イントレさん落ちなかったはずです。ホーネット出てたけど、サラハどうだったか。金谷さんありがとうございます。そうですね、イントレピットが落ちなくて、まあ、ホーネットはちょっと確率的にはかなり低かったんですけど、開校する機会がね、ありましたね。いやー、つくさん、それはやめてほしいなーってか、それは一番荒れるやつなんでやめてほしいですね。一番 S 処理取れないとこなんでうん。まあ、せめて、5の4とかね、5の2とかね、ちょっと難しいですけど、ちゃんと艦隊編成を整えることができればね、周回できる、せめてそこら辺にしていただければいいのかなというふうに思ったりします。おお。姉の千歳がいつも迷惑かけてないですか？そうですね。千歳と千代田は今このように梅雨モードになってます。とってもね、このイラストも季節感があって、私好きなんですよね。皆さんも好きな梅雨イベントのカンムスいると思いますので、まあここではあれなんですけど、紹介というかね、そこは自己申告でお願いします。スクさん、6-4とかワンチャンありそう。6の4も難しいですよ。あそこは離島世紀がね、いるんで、A 勝利で出してくれるんならいいんですけど、また S 勝利だったらね、かなり荒れますね。そこの海域はね。助かる。なんだ司令官。ということでね、ちょっと雑談交じりの攻略でちょっと怪しい進軍なんかもありましたけど、任務の方はこれで終わったと思うので確認していきます。なんか、なんとなく暗号作戦も終わってたりするんで治療しよう。はい。これはキラ付けをしててね、取っちゃったね。はい。そして、任務の方も、はい、ちょうど達成となりましたので、受領しましょう。鹿屋さん、だけど、すぐに C-5 の妖精が、めちゃイントレさんっぽいのですが、たまたまかな。そうですね。まあ、ドーントレスの妖精さん、まあ、必ずしもその妖精さんが母艦になるケースは、確か FM2 艦上爆撃機もね、あれ、ガンビアベイの妖精乗っちゃってるんで、まあ本人持ってきますからね。ですから可能性がちょっとないとは言い切れないですね。期間限定イベント、任務で持ってくるか、それとも
通常任務にまた追加して出してくるのか。いずれにしても今現在はランカー装備でしかないのでね、どうなってくるのかちょっと気になるところですけども、もしかしたらね、来月のコンプティークあたりにドンと情報乗ってくるかもしれないので、もうちょっと情報の方はね、待ちたいと思います。それでは任務の方の報酬ですけども、間宮とイラコ、そして錦爆雷ですけど、まあね、ここはね、間宮の方を選ばせていただきます。イラコはだいぶあるので、こちらを治療しましょう。そしてもう一つの選択報酬、3式水中単身機と3式爆雷投射機ですね。開発資材5つ。ここはでも3式もたまにたまにというかね、数いるときいるんだけどな。ここはじゃあソナーを一つ選んでおきましょう。たまに装備足りなくなるときあるのではい、ソナーにします。弾薬燃料200、そして、間宮をゲットと、3式水中単身機をゲットしていきます。ここはね、皆さんいろいろ鎮守譜によって装備とかね、必要なものを選んでいけばいいなと思います。よし、これで終わったと思ったら、また新しい任務が出た。南西方面の平坦、航路の安全を図れですね。じゃあこれはまた次回以降攻略していきたいと思います。はい。なんだ司令官。ということでね、今回も任務の方は無事に、終了ということになりましたので、出撃の方はこれまでと。そしていつもの、今日は何の日のコーナーをやらせていただきたいと思いますので、少々準備いたしますのでお待ちください。はい。よいしょ。はい。これでいいかな。よし。ではね。今日の6月30日ということで、今日はね、これを選んでみましたね。皆さんは何を想像したでしょうか。これは定番なのかもしれないんですけども、こちらです。はい。本日は6月30日は国際小惑星デーという風になっております。こちらはですね、今から100年以上昔になりますね。1908年の明治41年の6月30日にですね、ロシアのシベリア。鹿野屋さん、多分、スブド-5回収更新してヘルダイバーに、ってなりそうですが、対空回避なさそうなんで、エグさで永遠になりそう。鹿野屋さん。SBD5 の回収してヘルダイバーね。確かに。ネイムドの関西機でないとなかなか対空回避がね、ついてこなかったりするケース。今までも多分これからもね、そうなってくると思いますから、ちょっと使いづらいかもしれないんですけど、
ただね、このヘルダイバーっていう漢字の攻撃かなり優秀なのは、なんとなくわかるので、ちょっと性能面でね期待でしたいところですね。はい。ちょっと話の途中でしたけども、ロシアのシベリアの、ツングースカ上空に隕石が、爆発したそうなんですね。この爆風が大変強烈で、半径約30キロから50キロにわたって森林を火災させて、約2150平方キロメートル、ちょっと想像できない数字が出てきましたけど、とにかく大規模火災を引き起こします。幸いこの近くには村落がなかったので、死者の報告はないんですが、そこから1000キロ離れた窓ガラスも割れたということが爆風の強さを物語っています。この、ツンガースカ大爆発を記録された歴史の中で、小惑星による地球最大の影響であったものですから、この大爆発の日にちに由来して、小惑星のね衝突危険性について、一般の人々の意識を高めることを目的にして、本日の日にちに、記念日として制定されたそうです。地球の上空にはね、小惑星など、多数の天体がね通過しています。古くはこれはね、仮説なのか本当なのか定かではないって言えばあれなんでしょうけど、今からね約6550万年前、メキシコのユカタン半島に直径約 10km のね小惑星が秒速10キロから20キロという猛スピードで衝突して、これが原因で、地球上をね数ヶ月にわたって太陽光を遮る塵をね舞い上げてしまい、気候が大きく変動してしまって、大型恐竜が絶滅したと考えられるということなので、しょっちゅう落ちてくるわけではないことではあるんですけど、もしねこういったことがまた起きるようなことになると、地球規模の環境がね大幅に変わってしまうというね、そういうことも危険視されますので、我々がどうのこうのできるような話ではないんですけども、こういう日の記念日もあるんだな程度に、皆さんの心の中に受け止めていただければいいかなと思いまして、本日は、国際小惑星デーを紹介させていただきました。これを見るとね、映画のアルマゲドンを思い出します。皆さんも見たことあるんじゃないかな。ということで、本日の、今日は何の日コーナーを終了させていただきます。カノヤさん、いっそ、ドーントレス、マクラスキー隊とか実装してほしい。カノヤさん、ドーントレス、マクラスキー隊とか実装してほしい。これは日本の関西機ですとね、ネームド実装されてますけど、まだ他国の関西機でネームドはね、実装されてないのでね、
これを機会になんかでっけえ鼻くそだな。実装されてもいいのかなと思います。本当にね、こういったもの、私たちが生きているうちにはね、来てほしくないんですけど、でもいつ来るかわからないのでね、その時は何を用意したらいいのか定かじゃないんですけども、はい。ということで、今日の、多聞丸のカンコレ、いかがでしたでしょうか。攻略も含めながら、雑談も入れながらという感じでね、配信させていただきましたけども、いろいろと、かのやさん、お疲れ様でした。皆さんからもね、貴重なご意見いただきましたし、いでやさん、お疲れ様でした。大変勉強になりました。はい。次回以降もね、Twitter 等で、配信の、案内等させていただきますので、また次回も、この番組で皆さんとお会いしたいと思いますので、ぜひね、また来てください。そしてね、まだ多聞丸のカンコレ、多聞丸です。チャンネル登録とかね、高評価もぜひよろしくお願いします。いや大規模改修、一体誰が来るのか、次回までには少し情報が出てるかもしれませんので、その辺も次回の話題にしていきたいと思います。それでは今日も、ご視聴ありがとうございました。また次回もお会いいたしましょう。じゃあね。